トルコ地震でパイプラインの爆発かと、2カ所で爆発が起きたそうなんですね。トルコ南部のジェイハン港の石油ガスターミナルも現在停止されており、ヨーロッパの天然ガス事情に今どのような影響を与えるのか、この3カ国がこのパイプラインの破壊工作として関与している疑いというのもなくはない。こんにちは、カズです。越境 3.0 ということで今日も始まりました越境 3.0 チャンネル、本日もどうぞよろしくお願いします。今こちら札幌に来ております。後ろに見えるのが札幌時計台ということで、まあベタな札幌の観光地ですけれども、今日この後札幌の方で講演会がありまして、でその前にねちょっと午前中に札幌時計台の方に遊びに来て動画を撮ってるという、まあ、そんな感じなんですけれども、まあ、札幌をはじめとして地方講演がかなり多いんですが、東京でもやってくださいという、まあ、そういったお声を結構コメント欄の方にもいただきまして、来月は東京開催がまあ連続します。まずこちら、日本人が知るべき2023年の中東情勢、3月11日東京開催です。会場参加者限定のイベントもありますので、できればぜひ会場の方にお越しください。でそしてもう一つ、こちらも東京です。日本橋カブトワンで3月18日に行います。ドルと原油と世界経済、為替アナリストのちょいわる先生と私石田和康でお届けするコラボレーションセミナーです。こちらも人気のセミナーですので、ぜひ参加いただければと思います。でそしてもう一つ、川崎で行います。現職川崎市議会議員の浅野文直さん、元川崎市議会議長なんですけれども、その浅野さんと私石田で行います、コラボレーションの講演会となります。 JA セレサ川崎、宮前支店の方で行います。3月19日の午後2時開演となっております。ということで東京川崎と連続で行いますので、東京関東近県の皆さんお待ちしておりますので、ぜひご参加ください。皆さんの参加をお待ちしております。どうぞよろしくお願いします。そして本日のテーマはトルコ地震でパイプラインの爆発かということでお話をお届けしたいと思います。先日2月6日に起きましたトルコシリアの大地震、こちらの方が非常にこの被害が拡大しているわけですけれども、まあ、人的被害に加えてパイプラインの爆発と、まあ、そういったような被害も出てきておりまして、まあ、それが今後どのようにまあ影響していくのか、あの辺というのはアゼルバイジャンのバク油田、シャーデニーズ天然ガス田から、まあ、石油ガスパイプラインが、まあ、トルコまで通じるんですけれども、まあ、地震が起きた近辺をそのパイプラインが通ってるんですよね。で基本的にはもうその9割が地下を通っているパイプラインなので、その損傷というのがなかなか発見しづらい状況なんですけれども、そのパイプラインが爆発を起こし損傷を起こしたという、まあ、まずはこちらのニュース記事、トルコの地震で天然ガスパイプラインが損傷ということで、こちらエネルギー関係のニュースメディア、オフショアテクノロジーのニュース記事です。トルコを襲ったマグニチュード 7.8 の地震、こちらのトルコ南部のハタイ県のガスパイプライン2カ所で爆発が起きたそうなんですね。でこちらトルコの国営パイプライン運営会社のボタスは、この安全措置として震災地区への天然ガスの流れを一時停止しているということで、まあ、この震災地、被災地にはガスとか電気が今届かない状況になっているということなんですよね。でこのボタスの広報担当者によると、トルコ南部のジェイハン港の石油ガスターミナルも現在停止されており、この再開状況に関する緊急会議が開かれているという。このジェイハンの天然ガス石油ターミナルというのは、この地震の震源地から155キロ離れた場所にあるんですけれども、ここはカスピ海沿岸のバク油田からアゼルバイジャン、ジョージア、トルコを通って世界に輸出される、そのトルコの重要な石油積み出し港なんですね。ウクライナ戦争が始まってからノルドストリームによるロシアの天然ガスを止められたヨーロッパが、この昨年の夏、EU のフォンデアライエン EU 委員長がアゼルバイジャンのイルハム・アリエフ大統領と直接会って直接話し合いをして、このバク油田のシャーデニーズ天然ガス田から BTC パイプラインを経由して、まあ、ヨーロッパへのガスの輸送量を2倍にするという、そういう契約を調印したんですよね。でヨーロッパとしてはこのロシアのガスに依存することなく、ガスの輸入多様化に向けた政策なんですが、ヨーロッパの天然ガス事情に今どのような影響を与えるのか、結構大きな影響を与えるんじゃないかということも考えられるんですけれども、まあ、今のところこのボタスの発表によると、この2カ所の天然ガスパイプラインの損傷はこのガスパイプライン BTC パイプラインからの支線の爆発であって、今のところバク飛び出しジェイハンパイプラインへの被害は報告されていないということなので、ヨーロッパへの石油ガス供給は、まあ、現在のところ流れが続いていると。で、まあ、ここから先はもう想像の世界になってくるんですけれども、この BTC パイプラインの流れを止めたい勢力というのが存在するんですよね。これ越境 3.0 チャンネルでも何度か解説しておりますアゼルバイジャンとアルメニアが戦っていた、カラバフ戦争、
まあ、ナゴルノカラバフ戦争と言われているものですけど、こちらの戦争は一応2020年の11月に戦争は終結してるんですけれども、なかなか和平協定が先に進んでいかない。で、一応アルメニアの武装勢力としてはこのアゼルバイジャンの経済を何とかしてでも引きずり下ろしたいという思いがあって、アゼルバイジャンというのは GDP の8割を石油天然ガスに依存していて、その石油天然ガス輸出というのはまさにこの BTC パイプラインに依存しているので、アルメニアの武装勢力というのはこの BTC パイプラインを何としてでも止めたい、アゼルバイジャンの経済を止めたいというのが、まあ、彼らの思いにあるので、でそのアルメニアの武装勢力を支援しているのが実は、まあ、ロシアとかイランだったりするので、ひょっとしたらこの BTC パイプラインの流れを止めたいと思う勢力がこの地震にひょっとしたら、まあ、何か関与してるんではないかなという、まあ、これはあくまでも想像の話であって何の根拠もないんですけれども、まあ、ちょっと言い換えると陰謀論的な話にはなってしまうんですが、今回のトルコシリア地震ということで、まあ、シリアに関与している、まあ、シリアをバックアップしている国はロシアやイランですので、そのロシアやイランがまたバックアップしているのは、まあ、カラバフ戦争を行っているアルメニアの武装勢力ということがありますから、ひょっとしたらアルメニア、ロシア、イラン、この3カ国がこのパイプラインの破壊工作として関与している疑いというのもなくはないという、まあ、可能性としてどうでしょうね、まあ、あまり根拠のないことをねこの動画の中では言いたくないんですけれども、まあ、実際のこの地域、コーカサス地域の対立の構図を考えるとそのようなことがどうしても想像してしまうわけですよね。ということでこのチャンネルでは、まあ、カラバフ戦争なんかも、まあ、今後の世界情勢に大きく影響してくるので、まあ、カラバフに関しての情報もたくさん流しております。こちら過去の再生リスト、カラバフ戦争の復興と傷跡の方からぜひ過去の動画もご覧いただけたらと思います。この再生リストの中に、まあ、実際僕が1年前にカラバフに訪れて現地から流した現地の映像なんかもこの再生リストに入っていますので、ぜひそちらの方もご覧いただけたらと思います。越境 3.0 チャンネルではこういった世界の情報をお届けしております。毎日夜8時に更新しています。世界の情報をもっと知りたいなと思った方はぜひチャンネル登録いただけると嬉しいです。本日も最後までご覧いただいてありがとうございました。せーの、 Here we go。世界とつながりたいあなた、待ってます。